前に外出許可をくれてやる。市中を巡察する大使に同行しろ。隊を束ねる組長の指示には必ず従え。総司、平助、今日の巡察はお前らの隊だったな。もう今回は俺より掃除向きじゃないかな。今日は掃除の一番組が昼の巡査と担当だろ。平助の八番組は夜担当だし、夜より昼が安全だっていうのは僕も同じ意見。でも逃げようとしたら殺すよ。老師に絡まれても見捨てるけどいい。いいわけねえだろうがバカ。何のためにお前に任せると思ってんだ。ごめんね、少しからかいすぎたかな。でも何が起きるかわからないのは本当だから。危険を承知でついてくるっていうなら僕の一番組に同行してくれて構わない。長州の連中が不穏な動きを見せる。本来ならそれに今は腹を壊してる大使も多いしな。俺らも万全の状態じゃないし。とにかく俺は許可を出してやる。行くか行かないかはお前が好きに判断しよう。はしゃぎすぎ。
巡察に同行してるんだってこと忘れないでね。祭りも近いしね。町が浮き立ってるのは僕も否定しないけど、でも上位ハロウシたちの動きが怪しいのは本当だから、僕たちから離れて勝手に動くのだけはなしね。そんな雰囲気の人ならしばらく前にそこのマス屋さんで見かけたよ。貴様ら浪人か、主取りなら判明を答えろ。ああ、よりにもよってこんなところで騒ぎを起こすなんてね。坊ちゃん、そこの坊ちゃん、巻き込まれんよううちの店へ入りや。
キエモンさん、このガキさっきまで新選組の沖田と一緒にいたぜ。お新選組だと、逃げろ。君って本当に運がないよね。ある意味こいつはもう僕もだけど。そんなに怒ることないじゃないですか。僕たちは長州の患者を捕まえてきたわけだし。面白いことを言いますね。マスやキエモンと身分を偽っている人間は長州の患者である古高俊太郎だった。我々新選組はその事実を知った上で彼を泳がせていた。違いますか。その通りですけど、でも捕まえるしかない状況だったんですよ。掃除の言う通り、ある意味では大手柄。でも古高を泳がせるために頑張ってた島田君や山崎君に悪いと思わないわけ？東堂君の気持ちもありがたいが、我々のことはあまり気にせんでください。私らも古高に対して手詰まりでしたから、沖田君たちが動いてくれて助かりましたよ。古高捕獲はすでに済まされたことになります。その結果に不満を述べるつもりはありません。お前ら殊勝な奴らだね。それに引き返す意味は。君への監督不行き届きは誰の責任ですか？一番組組長が監視対象を見失うなど、全く情けないこともあったものですね。外出を許可したのは俺だ。こいつらばかり責めないでやってくれ。土方さんが来たってことは古高の拷問も終わったんですか？
風の強い日を選んで京の都に火を放ち、あわよくば天皇を長州へ連れ出す。それが奴らの目的だ。町に火を放つだよ。長州のやつら頭のネジが緩んでるんじゃねえの。それ単に天使様を誘拐するってことだろ。そんなも掲げてるくせに全然敬ってねえじゃん。何にしろ見過ごせるものでは。奴らの会合は今夜行われる可能性がある。てめえらも出動準備を整えておけ。了解しました、副長。よっしゃ、腕が鳴るぜ。動ける大使が足りていない。近藤さんの隊は10名で動くそうだ。俺ら土方さんの隊は24人だったが、大使の半分が腹痛って笑えないよな。言えば、あいつらは使わないの。夜の任務だし、うってつけだと思う。お前らが減らしたけど、まだ何人か残ってるはずだ。しばらく実戦から遠ざけるらしい。調整に手間取っていると聞いたが、血に触れるだけ。俺たちの指示も聞かずに狂われてはたまらん。浮かばれないという表現は、死んだ者に対して使うものだ。ああ、別に死んでねえな。むしろ、滅多なことじゃ死なねえし。ん？雪村君、こんなところで何をしているのかね。なるほどな。君の気持ちはよくわかる。打ち入り前で。
君も一緒に。伝令役になってもらえるとありがたいのだが、もちろん君に無理はさせん。死が当たりか。まさか長州藩邸のすぐ裏で会合とはな。僕は最初からこっちだと思ってたけど、奴らは今までも頻繁に池田屋を使ったし。だからって古高が捕まった場にわざわざ普段と同じ場所で集まるだな。普通は場所を変えるだろう、常識的に考えて。じゃあ奴らには常識がなかったんだね。実際こうして池田屋で会合してるわけだし。どうだった？会津藩とか諸子大の役人まだ来てなかった？これぐらいやとっくに連絡してたってのに、まだ動いてないとは何やってんだよ。落ち着けよ平助。あんな奴ら役に立たねえんだから、来ても来なくても一緒だろう。だけどさ、新八さん、俺らだけで突入とか無謀だと思わねえの？近藤さん、どうします？これでミスミス逃しちゃったら無様ですよ。
少し池田屋から離れていてくれるか。ここは危険だ。老子が降りてくるかもしれん。会津中将お預かり浪士隊新選組、戦議のため宿内を改める。わざわざ大声で討ち入りを知らせちゃうとか、すごく近藤さんらしいよね。いいんじゃねえの、正々堂々名乗りを上げる。それ自分をわざわざ不利な状況に追い込むのが新八さんの言う定石。御用改めでや、手向かいすれば容赦なく切り捨てる。チキさん、手が足りねえ。誰か来いよ。おい、大丈夫か。クソ、死ぬなよ平助。相手は俺なんだよ。勝手に目移りしてるんじゃねえ。こんなとこに呼んじまってすまねえな。奥に平助がいる。行ってやってくれるか。先には誰も行かせねえから。
なんで来たんだよ。バカ、危ないじゃん。俺の心配とかしてる場合じゃないし。私には戦う理由、君たちが退くというのなら、むやみに命を奪うつもりはありません。俺らには理由があるんだってのは。長州の奴らを見逃すわけには。決めつけは歓迎できる。なら、どうして池田屋なんかに。